七海海側。聡明学園高等部シーズン2が初登場であり、本命凛と七海烈賀の息子の立ち位置。見てくれた人は大体わかってると思うが、教師と生徒との禁断の恋によって生まれた子供である。そのため両親の年齢が離れているが、その影響もあって年上の人が好みかもしれないと悩む時がある。聡明学園高等部シーズン2で能力が父親と同じだが、攻撃力の上がり幅は父親の方が上である。母親が教師で父親はサービス業ということもあり、レシピを見れば大半の料理が作れるようになっている。さらに相馬、ヒイラギ流、白霊霊下とはプライベートでも遊ぶほどの仲になっている。一緒に出かけることがあるもののとある呪術のアニメに出てくる呪霊に似てると子供たちから言われてしまう。ほうほう、聡明学園メンツのセルフ解説か。いやはや、人気でなこの解説が。物語見たい人には申し訳ないけど、まだこれになりそうだ。あと霊に関してはもう一回くらいセルフ解説お願いするかも。だろうな、俺がこんだけで終わるとは思わんし。俺と狼騎の名前の話からディフェンダーの元ネタなんだ、ってなるからな。さほど意味はないんだけど、まあ気になる人は気になるわな。わしは知らんけど気になる。ライカお前麻雀してろよ、練習中だろ。もう7半チャンしたぜ。休憩させてな。あ、すまん。さて今日はどんどんやるから次行くぜ。さらぎと馬は聡明学園高等部シーズン2で初登場し、さらぎアスカとイザヨイ咲夜の息子である。小さい頃から聡馬が家にいたため、遊び相手としてよく一緒にいた。聡馬は人としての耳と頭に耳があるが、寝癖に近いものであり、いくら直してもちょこんと立ってしまう。頭の耳を触りたいとよく言われるが、触られると頭を撫でられてる気分になる。両親の馴れ初めを聞いたとき、母親は独占欲が強いんだなぁと内心思っていた。聡馬が寝れないとき、聡馬が枕になってくれて安眠を獲得する。ただたまに聡馬がおならをして起こされるときがある。聡明学園高等部の撮影でトラウマがあって、サラさんのせいろが上にカレーがトラウマ。トラウマになっとるやんけ。マジで本人には申し訳ないけど、裏でゲロったのは記憶に新しい。あれは確かにきつい。撮影だけどそれを食わないといけないのはウプ主の狂気も感じる。どんぶりいっぱいの粉薬にしなかっただけマシだと思ってくれ。せめてきな粉にしてくれ。よしそれ採用。採用されてるで、これどうなるんや。ライカが麻雀負けたらきな粉を頭からかぶってと。物語に合わなさすぎるけやめようぜウプ主。え、じゃ小麦粉。やめとけライカ、ウプ主はめんどくさいことで有名だから。どや。白霊霊下は東方双角伝シリーズが初登場。双角伝シリーズと聡明学園それぞれ同じく白霊霊夢の娘という立場。双角伝での父親は霊だが、聡明学園での父親は明かされていない。もともと白霊霊下は聡明学園高等部に出る予定はなかった。聡明学園の撮影から龍馬との関わりが深くなり、撮影場所では父親扱いしている。ヒイラギ霊と龍馬、どちらが理想の父親か聞かれることがあるのだが、一番困る質問である。大満バトルの時、東雲作に直接実力を認められた数少ない人物である。撮影外でさらに料理を教えてもらっている。そういえば凛以外に直接作が何か言ったのは霊下だったな。確かに直接呼びつけてたし、霊下まさかとは思うけど、セイロガン関係は教えてもらってないよ。なんだつまんねえの。これで教えてもらってたらどうなるんや。